だいたい1時間ぐらい経ってから、少し磨いてみたらこんな感じの色になりました。
556入れたんで、全然ここはね問題なく使うようになってます。ちょっと黒ずみとかね、ここにちょっとこう錆びついた汚れとかはちょっと少しのききれないところがあったんですけど、まあいい感じに綺麗になったんじゃないでしょうか。ただね、ハンマーに関しては本当にね、もともとのこの辺りのね腐食がひどすぎて、ちょっとこれ以上ねヤスリでこすってもちょっとサビが全然取れないので、ちょっとこれでちょっと断念という形にしたいと思います。いやもうちょっとね削れたらよかったんですけど、これはしょうがないですね。また何かあったらね、ちょっとまた磨いていこうと思います。はい、それでは今回のは、これをシェアの前になります。この動画が良ければ、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。